こんにちは、月島です。画面キャプチャーで有名なソフト OBS スタジオでパソコンの画面を録画する際に RME のオーディオインターフェースを使用している場合、設定をどうするのか見ていきたいと思います。前回は Windows パソコンを使用しましたが、今回は Mac 編です。 Mac だと音声の設定に OBS スタジオと Total Mix FX の他にさらに2つのソフトウェアが必要となります。今回の動画は3つの項目です。キャプチャーする画面の設定、音声ソースの設定、最後にまとめと次回予告です。またライブ配信の方法については今回触れていません。それではパソコンの画面に移行したいと思います。 OBS スタジオを立ち上げました。画面キャプチャーの設定方法は Windows パソコンと同じです。ソースというエリアの左下のプラスをクリックします。パソコンの全画面を録画したい場合はこの中で画面キャプチャーを選択します。新規作成にチェックを入れた状態で OK をクリックします。このウィンドウが表示されてパソコンの画面がちゃんと表示されている場合はそのまま OK を押します。 OBS スタジオのウィンドウにパソコンの画面が表示されます。もし画面がずれていたり画面がすべて枠の中に入っていない場合は OBS スタジオの画面を右クリックし出力サイズ変更をします。そうすれば画面がちょうどよく収まると思います。次は音声の設定を見ていきたいと思います。 Mac 版の OBS スタジオはオーディオインターフェースのマルチ入力というものに対応していませんので、別のソフトウェアをインストールして OBS スタジオと Total Mix FX の音声を橋渡ししてあげる必要があります。まずは試しに Windows パソコンと同じ方法でセットアップしてみます。1. 検証。 Windows と同じ方法、 OBS スタジオのソースエリアの左下のプラスをクリックし音声入力キャプチャを選択します。新規作成にチェックが入っている状態で OK をクリックします。デバイスでベビーフェイスプロを選択、 OK をクリックします。次に Total Mix FX のメイントラックと Phones 1のループバックをオンにします。これで Windows と同じ状況になりました。音声を再生します。 Total Mix FX のソフトウェアプレイバックからメインと Phones 1に音が流れています。ですが OBS スタジオの音声ミキサーの音声入力キャプチャを見てみるとインジケーターが動いていません。このままでは音が収録できないという状態を表しています。では次に Mac 版 OBS スタジオで音を収録するために必要なソフトウェアを2つ見ていきたいと思います。2. 必要なソフトウェア。1つ目は RadioCast です。このソフトウェアは Mac 内でソフトウェア間のルーティングを可能にするソフトです。Mac の App Store より入手できます。2つ目はブラックホール16チャンネルというソフトウェアです。これは仮想ドライバーソフトウェアです。インストールしてもブラックホールのアプリケーションは特に表示されません。これはオーディオMIDI設定の中に表示されているブラックホール16チャンネルです。以上の2つのソフトウェアのインストールが必要となります。インストール方法などは今回は割愛しています。それではソフトが揃いましたので音声の設定を行っていきます。 3. Total Mix FX の操作。
パソコンの中の音はソフトウェアプレイバックの AN12 に流れます。この音がコントロールルームのホーンズ1に流れますので、このトラックのループバックをオンにしてフェーダーを 0dB に上げます。4. レディオキャストの設定。左上の入力1の部分でオーディオインターフェースのベビーフェイスプロを選択します。そして右上の出力メインの部分でブラックホール16チャンネルを選択します。これでレディオキャストの設定は完了です。5. OBS スタジオの設定。先ほど検証の部分で作成しましたので、音声入力キャプチャが作成されています。クリックをするとデバイスという欄が表示されます。ここでブラックホール16チャンネルを選択します。これで OBS スタジオの設定は完了です。すべての準備が整った形になります。6. 音の流れの確認。ここで音を流しながら音の流れを確認したいと思います。まずパソコンの中の音がソフトウェアプレイバックの AN12 に流れてコントロールルームのホーンズ1に来ます。次にレディオキャストの入力1に入り、出力メインからブラックホール16チャンネルに音が出ていきます。その音が OBS スタジオの音声入力キャプチャに来て収録が可能になります。現在、それぞれのソフトウェアのインジケーターが動いていますので、音が流れて収録が可能になったことを示しています。以上が Mac 版 OBS スタジオの音声ソースの設定方法になります。次はまとめと次回予告です。いかがだったでしょうか。 Mac 版 OBS スタジオだと設定がだいぶ複雑になります。私も試行錯誤しました。また私はライブ配信をやったことがありませんので、配信設定のやり方は今回割愛しています。そして今は6月ですので、 DTM のアイテムを販売する各社がサマーセールを実施しています。この機会に購入したアイテムがいくつかありますので、自分の備忘録も兼ねて動画にしておきたいと思います。また次回の動画も見ていただけたら嬉しいです。それでは最後までご視聴ありがとうございました。